回転基地といえば山口県が有名ですが、和歌山にもあったことをご存知でしょうか。敗戦の色濃い昭和20年8月、本土に接近してくる敵艦を撃破すべく、連合国軍が上陸しそうな海岸線11カ所に回転基地が作られました。元海軍一匹曹松葉光平さんは和歌山由良基地22突撃隊に編成され、仲間と一緒に出撃の日を待っていました。昭和18年4月、我々は旧制中学5年生となった。世相も戦時色一色で、何か追い詰められているような、またなぜか若者の血潮がほとばしるような時代だった。多少の不便を感じながら最上級生として中学生活を楽しんでいたが、1学期を終了した頃には戦争はますます激しくなった。健康体の者は速やかに軍隊関係に進学か志願せよという風潮が校内に高まり、予科練を受験することに至った。やがて無事合格、三重海軍航空隊奈良文献隊に入隊せよとのこと。看護の声に送られて尾鷲駅から列車に乗り込んだ。予科練では厳冬の中、教育訓練の厳しさは増し、鉄拳バッター制裁は日常茶飯事だったが、毎日やられているうちにうまくタイミングを取る要領を得得した。昭和19年3月には基礎教育が終わり、7月には帰省休暇が許された。純白の7つボタンの制服に身を固めて帰省。教班長から体内での鉄拳制裁は他言無用、後輩処刑に予科練は素晴らしいところだ、志ある者はこぞって予科練を志願して、我々に続き大空を目指し天下国家のために尽くせと大いに宣伝してこいと言われていたが、下級生には無理してまで予科練なんかに志願しなくていいよと言っておいた。タイに戻ってからは一日も早く大空に巣立つ日を目指して真剣に訓練に励んだ。すっかり軍隊生活に慣れた8月中旬に突如運命の日がやってきた。総員日課家業をやめ、本部行動に集合せよとの命令。一体何が始まるんだろうと囁き合っていると、三重航空隊奈良文献隊長柿田司令から、戦局は一層緊迫の度を増し、国家存亡の危機である。今ここに貴様たちに重大な任務を伝達する。我が海軍は現在の戦局に対応できる特殊兵器を開発した。この兵器を使用して国家防衛の責務を全うせんとするものである。しかしこの兵器の搭乗員は貴様らのような基礎教育を終え、しかも元気はつらつ攻撃精神旺盛なものでなくてはならない。この特殊兵器要員参加については諸子の国を思う情熱に期待するところ大である。ただしこの特殊兵器の搭乗員に参加した者はもとより命は保証しがたい。早くて3ヶ月、遅くても6ヶ月でその責務を全うできるであろう。しかしこの件については決して強要するものではない。自己の意思によって熟考の上決断されたい。とそれだけ言って壇上を去る。代わって各分隊長はそれぞれの分隊員に細長い用紙を配布する。分隊長は用紙に官職氏名を書き、特殊兵器要員を熱望する者は20丸、希望する者は10丸、どちらでも良い者は何も書く必要がない、時間は5分間、同僚との相談死後は絶対に厳禁、なおこのことは上司といえども他言無用、書かれと言った。我々の生死の運命を決する重大な5分間である。
分隊長は我々の周囲を歩きながら、お前たちは飛行機の搭乗員になるべく故郷を出てきたのだろう、じっくり考えて決断せよ、とうつぶつつぶやいてくれた。一時の感情で早まるな、とは決して言葉に出して言えなかったのだろう。当時の分隊長は年配の海軍大尉で、おそらく花のつぼみにしては若すぎる我々をあまり早く知らせたくなかったのだろう。たとえ10ヶ月ほどの短い期間でも、息子か子供のように手塩にかけて育てた俺たちだ。分隊に帰っても、俺は二重丸だ、一重丸だ、とは誰も言わない。暗い変な雰囲気だった。俺は全員二重丸を書いたと信じたし、今でもそうであったと思っている。昭和19年8月、卒業と退隊。その夜20時頃、丹波市駅の軍用列車に乗り込む。当時は機密保持のために隠密行動を必要とされ、汽車の窓は全部閉められて、行き先も方向もわからず、不安のまま10時間汽車に揺られ、翌朝6時頃、やっと目的地に着いた。それから潜水艦の基地隊に引率された。基地隊には半日ほど前、土浦空からも100名が回転要員として着任していた。これから終戦まで土浦空出身の彼らと行動を共にするのだが、どこか行動がキビキビとしていて、さすが予科練伝統の土浦航空隊出身者、どこか違うわい、と感じた。昭和19年11月初め、情け島沖の海面で回転の走行実験が行われるとのことで、内科艇に分乗して見学に行った。あれが我々が乗る人間魚雷回転か。武者震いというか、恐怖心からか、背筋がゾーッとして冷や汗が流れたことが今でもはっきり覚えている。12月一日付で大津島基地隊に転進命令が出た。当時の大津島基地隊は回転隊発祥の地で、地獄の大津島とも呼ばれていた。回転出撃の最前線基地で、そこで死の順番を待つのである。基地に着任してみると、さすが大津島だ。皆の顔がさっき走っている。後場まで出迎えてくれた指導官、調査隊から、よく来た、ここは回転発祥の基地である、あの立派な棺桶で半年ほどで全員あの世に送ってやる、覚悟せい、嫌なものは遠慮せず申してよ、俺が責任を持って送り届けてやる、心配いらん、と怒鳴られた。最初から度肝を抜かれたのである。それからの大津島基地での生活は、さすが実施部隊、練習生と違ってやることなすこと、すべてが真剣勝負だ。いかに俺のような横着者で不死だらな怠け者でも、死に直面した訓練の日々、一生懸命にやらざるを得ない。俺の生涯でここの8ヶ月間の生活は一番真剣だったのではなかろうかと、今でもそう思っている。同じ宿舎の通路を隔てて、土浦区出身の同期50名が居住していて、わずか1ヶ月ほどの違いだが、みんな眼光鋭くなり張り切っていた。基地全体がビリビリして、全員が先走っている。それもそのはず、9月5日、大津島回転基地隊解体当日より訓練開始。その2日目の6日、夕刻、1号敵にて高層搭乗訓練をしていた回転の創始者の一人である黒木隊員と樋口隊員が遭難殉職されたのだ。17時40分発進、30分後、震度18メートルの海底に突入遭難されたのである。回転内の裸電灯の薄明かりの下で、事故の状況、今後の回転の操縦に関する所見、
死を消してから死の瞬間に至るまでを遺書とともに冷静に書き綴ったのである。最初の殉職でもあり、基地隊員全員が先輩の屍を乗り越えてを合言葉に猛訓練に励んでいた。すでに11月8日、回転作戦最初の出撃、菊水隊で3隻を見送り、うるしい艦礁に特攻攻撃を敢行した直後でもあった。そして12月21日、混合隊出撃、6隻の潜水艦に海底24機を搭載、24名の搭乗員を乗せ出撃。その中の E58 星には、我々の同期の最初の出撃者である森実二飛僧、三枝二飛僧がいた。ガム島オプラ港を攻撃、発進、戦死。出撃の当日は大津島の基地桟橋で見送ったが、想像以上に悲壮なものであった。その後も次々に出撃していった。その間17名の殉職者が出ている。まさしく修羅場という言葉がぴったりだった。訓練開始からだいたい2ヶ月半か3ヶ月で出撃が決まっていた。第6艦隊作戦本部で出撃潜水艦及び出撃隊が編成され、各隊の搭乗員が決定され、作戦海域、作戦の目的、作戦の決行日が決定、加盟される。作戦決行日、すなわち自分の命日が前もってわかるのである。搭乗潜水艦決行日が決まってから突っ込むまでの間の生と死の心の葛藤はすごかったであろうと推察される。6月頃、俺が8回目の搭乗訓練の時だ。追将艇の指揮官は、中学時代の先輩の塩津少尉。訓練の途中観測の過ちで、潜ってはいけない海域に潜入してしまった。早速、追将艇指揮官から、危険な時にそれを搭乗員に知らせる発音弾が投げ込まれた。慌てて機関停止したが間に合わず、そのまま海底に突入。おかげで顔を3針縫う羽目になった。水晶艇塩津少尉から基地に連絡、救助のグレン船が現場に到着し救助されるまで2時間半ほどかかった。海底での2時間半は大変長く、裸電球1個の的内での孤独感は想像以上である。海底に突っ込み遭難している2時間にはいろいろと思い悩み、つまらんことを想像する。沈没した俺の的の場所をうまく発見してくれただろうか。グレン船との連絡は取れて救助に向かってくれんだろうか。もう1時間も経ったのに何をもたもたしているんだ。顔の傷は大したことないが、酸素の残りはあと何時間だ。機関停止後の処置に間違いないか、もう一度再点検する。処置が間違っているとガス漏れなどが起き、人事不正に陥ることが多々ある。応急ブロー弁作動せず、これだけは書いておこう。追証艇停止機は塩津少尉だから大丈夫だ。今日は会場も荒れていない。それにしては遅すぎる。塩津さん頼みますせ。これでとうとう俺もおしまいか。今日は肌着はきれいにしているから大丈夫だ。まあ次々と変なことを思い巡らすものである。外部との連絡は絶対取れないから、孤独感で自問自答しているしか気を紛らす術はない。そのうちに遠くでグレン船のエンジンの音が聞こえる。ああこれでやっと助かったとホッとする。グレン船はポンポン船でスコプルを添い、グレン船が現場に着き、潜水夫が潜ってハンマーで信号を送る。カンカンカン、大丈夫ですか、まだ生きていますか。カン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 、まだ生きている、急げと必死で信号をランだ。当日の顔の傷跡は
戦後15年ほど消えなかった。6月中旬から最後の仕上げの猛訓練に入り、7月某日、和歌山県の由良基地に出撃の編成がなされ、4名の中の1人として出撃の命を受けたのである。8月6日出撃と決まる。基地隊出撃は潜水艦出撃と違って作戦決行日は決まっていない。ただ海岸の最短の号に回転を配置して敵の艦隊が接近した時に突っ込むので、出撃といっても潜水艦出撃のような悲壮感はあまりなかった。総員ボーフレの艦船に送られて津島基地隊を後にして和歌山県由良基地22突撃隊に向かった。昭和20年8月6日山陽線徳山駅に着く。今朝広島に特殊爆弾が落ちて広島駅は通過できませんとのことで、我々は急遽逆行して山陰線で京都に向かった。途中隊長から思いもよらない指示があった。俺たちの22突撃隊着任は8月9日17時までである。京都駅で36時間の自由時間を与える。故郷のご両親や肉親と別れてこい。軍務に関しては絶対口外無用。36時間後に京都駅に集合。時間は絶対間違えるな。7日お昼前に京都駅で解散。帰省の道に着く。日暮れに実家に着いたが、突然の帰省で家族も驚いたようだった。その席で6、7年会っていない実兄の松葉明夫が、343海軍航空隊戦闘701の分隊士として空戦中、足を負傷し、大村海軍病院から京都の日赤病院に空輸にて転院したことが、昨夜連絡があった旨知らされた。こういうことを運命というのだろう。思いもよらぬ俺の最後の帰省。その前日、大村海軍病院から兄貴が転院。人生の中でこんな偶然があり得るのかと神仏に感謝した次第。突然の訪問に兄貴が驚いた。お前たちは今どこで何をやっているんだ。俺は黙って回転搭乗の七つ道具の一つストップウォッチを胸から外し兄貴に見せた。霧のケースに入ったストップウォッチの裏には、清朝特別攻撃隊東流隊松葉一匹草と記してあった。これを見て兄貴は、あ、ここではダメだと一言言ってしばし無言。回転のことは多少分かっていたのだろう。今さらお前たちに武運長久とか無事にとかは言えない。ただ成功を祈るだけだ。2時間ほど近況を語り合って、夜中の12時頃病室で別れた。やがて京都駅に全員無事集合。基地に出発し着任。しかし着任1週間ほどでご承知の終戦。あっけない幕切れであった。その当日、基地司令より司令室に呼ばれ、貴様たち搭乗員は至急大津島基地隊に復帰せよとの命令だとの指示で、2日がかりで大津島基地にたどり着いた。8月22日、我々搭乗員に一番先に復員命令が出て、空虚のまま帰郷の旅に着いた。還暦が過ぎたと思ったら、はや喜寿が目前に迫ってきた。静かに過去を振り返ってみると、いろいろなことが思い出されるが、どうしても一番強烈に思い出されるのは、あの戦争末期、青春のすべてをぶっつけ、一つの目的に向かって、ほとばしるような情熱と闘魂を胸に秘め、遂行であり、また厳粛でもあった、回転搭乗訓練に明け暮れた10ヶ月の日々だろう。昭和19年
11月8日の第1回菊水隊の出撃以来、終戦の日まで100機以上の回転が15隻の潜水艦とともに次々に出撃していったのである。このうち8隻が沈没、潜水艦全員及び中には発進前の回転搭乗員、回転整備員すべてが懺悔されたのである。わだつみは青く澄みたり、その若き命惜しまず回転の道を先駆けて、再び帰りこぬ君、静まりて今日も昨日も。この歌を静かに口ずさむとき、知りし友の姿が彷彿としてまぶたに浮かび、今なお目頭が熱くなるのを禁じ得ない。平成12年5月、自己の人生に対する懺悔と、懺悔せし亡き友への鎮魂を兼ね、亡き友の写真をカバンに入れ、四国霊場88箇所を巡拝し終え、ほっとしている今日この頃である。ご視聴ありがとうございました。こちらの動画の元になった原稿、遠い思い出はネットでも読むことができますので、概要欄にリンクを貼っておきます。動画の中でご紹介しきれなかったお話もたくさん載っていますので、よろしかったら目を通してみてください。ではまた次の動画でお会いしましょう。